こんにちは。奄美で一人暮らしをしてた時に勝手にお店からついてきたっちゅう家族に関して、なんだかんだ嫌って時期もあるんだけども、なんかまだ未来が見えてしまうところがあって、見えてしまうっちゅうか、そうね、その家族のお母さんは小物、ビーズアクセサリーとかを作るのが好きなの。だからなんかそういう面では私とちょっと似てるというか、なんか趣味が合うかなとか思ったりする。妹さんもそんな感じが、一緒に作りたいねとか言っとったなと思って、なんかそれが今の状況じゃ達成はできないなっちゃ思うけれども、もし自分が奄美で一人暮らしができるようになったりして、なんかなんだろうな、頻繁に来るような関係じゃなかったら、もしかしたらたまにはそうやって作ることもあるかもなって思ったりするところです。とか、1ヶ月前とかにその妹さんが鬼滅の刃のビデオの全巻をもう揃えてるんだっつってからに言っとって、その2ヶ月3ヶ月後ぐらいにお母さんがどうしても鬼滅の刃っちゅうのが見たいのうち行った時期があって、なんかちょうどその時連絡をトランクしとったり、やっぱり携帯を変えたか持ってないかの時期だったから連絡の取りようがなかったんだけれども、でもそういうあれもあったから、なんかもしかしたらまたなんかあるのかななんてちょっと思ったりもしました。どう転ぶか分かりません。でも今は恋愛をしようとは思ってはいません。だけど結婚はできれば30代のうちでできればいいかなぐらいにはなんとなくは思ってます。それぐらいかね。したらまたね。